はい、じゃあお願いします。文雅先生です。はい、こんばんは。今日ねも三村先生から子供たちが踊ったり歌っていうのをビデオで私見せたんですけど、本当にびっくりしました。いいですかなという感じました。なぜというと、私たちが本当に40年前だったら子供の時は、私だったら小学校に入って今まで大学の先生になっているんですけれども、子供の時はそういう条件がなかったので、子供たちと一緒に遊び時間があったんですけれども、みんながこんなにグループを作って子供たちが一緒に外国の歌とか勉強したりとか、それは全然なかったですよ。私は外国の歌とか外国語を勉強するチャンスは大学に入った後で日本語も始めたんですよ。そこまで全然外国語というのは全然小学校でもそうなんですけれども、中学校でもそうなんですけれども、高校学校も同じなんですよ。それで今の日本の子供たちが小学校の3年生ですから、まだ世界中で高い3000メートル海抜が以上に住んでいるチベットの文字を勉強して、チベットの歌を歌ったり、そういう条件があったのは本当に羨ましいですねという、私は子供の時はそういうチャンスがなかったので、本当にもしあれば今の私が話している日本語もこれよりもまだ上手だと思いますけどそういう感じします。本当に逆にそう考えます。どうもありがとうございました。これからも頑張ってくださいね、皆様に。いつかまだ日本に会いますから。そうですね。はい、はい、ありがとうございました。はい、どうも。